始まりました。少量チャンネル翔太です。今回は、まあ、またりょうちゃんいないんですけど、熊本新婚旅行で行った熊本の際に撮った動画をお送りしようと思います。いろいろ見て回れたんですが、まず一つ目行った場所が夏目漱石の、旧家があった場所初めて行ったんですけど、なんか再建中っていう風になってて、何の再建中なんだろう、なんでかなって思ったんですけど、まあ見るところによると、2年前ぐらいの熊本地震の影響があって、まだ入れない空間がいっぱいあって、だから外からポッて見るしかなくったりしたんですけど、で熊本のいろんな場所に観光しに行ったんですが、どこもやはり再建中のところが多くて、で今回動画にしようかすんごく悩んだんですけど、ただまあ僕の気持ちはどうでもよくて、今、まあ、日本のその熊本でそういうことが現にまだ残ってあるというか、福岡に行ったら全然そういう面影は全然なかったけど、熊本に行ったらまだそういう地震の影響が残っている地域は多いんだなっていうふうに気づいたんですね。なので今回はその熊本城行ったんですけど、熊本城に着目して、一応ナレーションをつけながら今回はお送りしようと思います。ぜひ見ていただければと思います。そういうことをやったら怒られそうじゃん。なるほど。今復元中の熊本城です。あ、あの辺とかね。ああ、あそこめっちゃ崩れてる。ああ、本当だ。うん。ちょっとケーキ屋の鉄板が結構。うん。あ、そうなんだ。違う、人が近く通るところからなんだろうね。うんうんうん。確かにね。休みの日ここでなんか、いや昔よく休みの日、うん、本を持ち込んでビール飲みながら寝て寝うーん、熊本城とかほらちゃんと立ったまんまは立ったまんま、うんうんうん、そうだよね。あれは全体が崩れないように、うん、やっぱそういう、そうもともと設計の時からそういう計算されてたんだろうね。そうそうそう、うん。はい、さ、今は熊本城に来ました。熊本城の二の丸公園に来ています。はい、さ、ブルーのようこそ急に登場しました。高校の時の同級生、はい、永田舞さんです。永田です。うちらのウェルカムボードを作成してくれた、うん、はい、似顔絵を描いてます。はい、イラストレーターとかそういうお仕事をしてる友達に今日はね、熊本城に一緒に来てもらって、うん、そう、まだまだ崩れてるところがたくさん残ってて、うん、ね、時間かかりそうなね感じが、ぜひ今の熊本城を見てってください。はい、うん、一応2019年の秋に外観が完成されて予定、うん、2020年春に、内観まで見れるようには、うん、今作ってる最中だね。まあ、でも2020年って言ったら東京オリンピックの年でしょ、うん、ね、あと2年それに向けてんのかな。ね、でもそう考えたら結構すごいスピードで、そうね、もうめっちゃ頑張ってます ね、うん、でもまだ話によるとね、仮設住宅に住んでる人たちもいるみたいなので、うん、ね、その方たちも早くね、うん、仮設から出れるような環境になればね、いいと思うんですけどね。なんでまあ熊本はいいところもたくさんあるし、うん、美味しいものもたくさんあるし、はい、どんどん興味があれば熊本に来てもらって、
ね、お土産やら何やら、うん、どんどん買ってください、買ってください、美味しい熊本のためにお金を使っていただければ、そうそうそう、それそれ、そうそうそう、なんかそれがね、また町のところどころにさ、マケンバイ熊本って、うん、そう買ってあって、なんかしかも使ってもらったね、そういう一部をやっぱりそういう復旧のために使っていただけるみたいなので、うん、ぜひぜひ熊本に遊びに来てください、はい、お待ちしてますまた帰ってきてください、はい、ぜひ近いうちに、はい、うん、じゃあまた、はい、ということで今回この動画を作るにあたって、まあ熊本はりょうちゃんの実家もあるし、大切な人もいっぱいいるから、どうも人事ではないなと思ったので、今回この動画を作りました。次回からは、まあ、りょうちゃんと一緒にいろいろ、まあ、楽しいことだったりお送りしたいと思うので、ぜひ引き続き、動画をよろしくお願いします。もしよければチャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いします。ではまた。